じゃん。カネリオカです。アンズです。あの、あっという間に3ヶ月が経ったんですが、うん、覚えてるよ。ちょっと忘れかけてたけど覚えてるよ。覚えてますか？そう、我々実は梅酒をつけていたのですが、うん、まあ、最短3ヶ月で、うん、まあ、ちょっと味見ができるみたいな感じだったので、うんうん、今日は3ヶ月経ったあの梅酒様をですね、ちょっと味見してみようかなと。いいんですか？思います。12日、アンズと神と梅、長いタイトルですけどね。すごい。だいぶ梅干しがシワシワになって、うん、でもちょっとねつるっとしてるやつも、そうだね、中にはいるんですけど、あの心配になったんですよね、うん、本当にシワシワでいいのかって、うん、でどうやらでも調べてみたら、なんかこうお砂糖の分糖度が高いほどシュワシュワになるらしいということで問題なかった。よかった。よかった。だからこう梅つるつるしてるやつはさっぱりしてるってことなんでしょうね、きっと。うんうん、で無糖のやつはシュワシュワにならないって書いてあった。あ、へえ。今年はね糖度多めで。多めでやっております。じゃあちょっと。おしょ。はい。昼間から昼間から、うん、だからロックはダメかなと思って一応ね炭酸泉を入れてみますが、うん、じゃあ開けちゃいますか。開けちゃおう。待っててて、これはちょっと感動。すごい。あ、でもちゃんとお酒の匂いじゃない。すごい、ホワイトリカーね。でも下のね、トーンが溜まってる、うん、これ下の方がシワシワだわ。うん、おー、ちょっと何ですか、こちら。ちょっと少なめにしますね、最初は、うんうん、このぐらいに、うん、あー、でもすごい、まだまだ薄いさっぱりした。あー、でもいいですね、うん、よし、じゃあちょっとこのままロックで一回いってみますか。いってみますか。乾杯。まだ早いなって感じするかと思ったけど、うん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 、全然売ってるやつみたい。ちゃんと梅の味もするし、うん、え、すごい。ちょっとロックで飲み続けるのもあれな。炭酸ではありますか。そうだね、せっかくちょっともう一つついちゃおう。あ、ありがとう。もうちょっとなんかつまみここに、あ、でもあれ、あ、私サイダーあってもサイダーどこかなと思って強炭酸を避けてそれにしたサイダー、ちょっとじゃあ甘みします。そう、甘み、匂いが開けた瞬間あまあでもちゃんと梅酒の味分かったから、うん、美味しい。なんか遅れてきた夏って感じしますね。再び、うん、サイダーやっちまった感めっちゃある。悲しい。
ただあのサイダーサイダーの味になっちゃう。サイダーの味になっちゃったよ。ちょっと一回普通に炭酸買ってこっかな。買ってこっか。とりあえずでもこれは飲みましょう、うん、サイダー、サイダー梅サイダー。でもこれで本当にゼロキロカロリーなね。アスシスファームみたいなやつ。アセスルファム系。それアセスルファム系。それ食品表示基準に基づきエネルギーが5キロカロリー分の、あ、じゃ100ミリリットル分の5キロカロリー未満のため0キロカロリーとしています。いいのかしら。世の中の0キロカロリーは全部そうだよ。全部そう。そうボンミスだ。教えてくれなかった。夏休みの味がする、うん、夏っぽいことしました。あ、この前、うん、初めて納涼船に、うん、あーなんか乗ってた。それが本当唯一夏らしい。え、納涼船ってご飯食べたりとか。そう、なんかお酒とかご飯とかが売ってるし、うんうん、そのフロアによってはずっとイベントが開催されてて、なんかその時はステージで踊ったりしてて、女の子はほとんど浴衣で来てて、あらちゃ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 。なんか私たちはその下の階で普通にこうベンチとかあって外とか眺めながら喋ってたりしながら景色見て、うんうんうん、めっちゃいいみたいな感じで、めっちゃいいね。景色も一周して戻ってくるので、うん、だいたい2時間ぐらい。あ、でもなんか十分だって。そう、いいの。めっちゃ夏。そう、夏だ。まだ本当暑くて、この間9月の前半、うんうん、中盤ぐらいだったけど、もう超暑かったけど、あ、そうか。そう、でも風でね。あ、いいですね。してますね。うわぁ、よきー。なんかあった？夏らしい。本田は、うん、ファンクラブのイベントでバーベキューをして。あ、それは夏だね。もう炎天下の中、あ、焦げちゃう。いや、もう焦げるとか言いながらでも、まあ、参加してくれたみんなが基本的にお肉焼いたり食べたりしてる横で、うん、分けてもらうっていう参加してたんですけど、おこぼれをいただく。めっちゃ面白かった。まあ大人も参加してたので、うんうん、その人たちは自分自由に自分たちでビールとか買ったりしてて、うんうん、めっちゃ羨ましかった。あ、羨ましかった。飲まなかったんですか？飲まなかったです。おー、なんか初めてこの年になってきてだんだん、うん、ここでビール飲んだら美味しいんだろうなみたいな、いやそんな気持ちにはなってきました。そうだよね、うん、あんな暑いとね。そうそうそう、大人になるとね、これは美味しいでしょさすがにっていう気候だと、そのバーベキューかな。夏っぽい。バーベキューは夏だ、うん、超夏でした。何の何の何のもう3人だけ浮いてます。本当だ。俺たちはまた沈むわけにそんなわけにいかない。じゃあちょっとソーダ買いに行くか。炭酸水買いに行ってきまーす。なぁ、ソーダ買いに行きましょう。よいしょ。あー、行こう。ちゃんとちゃんとしたやつ買ってきた。ちゃんと味のついてないミルキンさんってやつですね。今から増えてる飲んでの集まりだ、うん、スナック利用か。はい、ママママ行って行ってみたいですけどスナック。うんうんうん、もう嘘キュッポね、ウィンキンさんきちんと、うぃ、最強刺激って書いてあるんですけど、
京丹さんせっかくうわこれは放置したらいいんじゃないかな。音取れてるからもうついに、ついにベッドボトルの蓋も閉められなくなる。泥酔泥酔嘘だ嘘だじゃあ行きます。行ってらっしゃい。うん、美味しそうだ。あ、美味しい美味しい、ちょうどいいです。ついに本物の本物のサイダーとか関係ないやつ来た。ちゃんと美味しそう。ママお願いします。ママってどういう風にしてたらいいんだろう。普通にしてたらいいのかな。ママはママなんだろう、やっぱ貫禄じゃない。貫禄なんか一番遠い二文字です。貫禄こうカウンターにこうしてして毎田さんがこうしてるの。かっこいいかっこいいかっこいいみたいなイメージ。わー、いい音、いい音、いい音。乾杯。うん。飲むときにお腹がグミ。うん。美味しいですね。優秀。そうだ。嬉しい。優秀ですね。うん。あ、さりげにうずらのタバコを食べている人がいます。うまっ。さすがにこの。何も食べずに延々とこの梅酒を飲み続けるということに危険を感じて、うん、動画の最後の方こんなんの辛みたいな。これからにしてたのよ。すごい伝説だなみたいな。うん、いただきます、うん、このつまようじ何のつまようじだと思いますか。ヒントは梅酒の動画をそうです。間違っても刺繍ミシンでこうやってやってないですよ。美味しい。こんな白火粉ってお酒飲む悪いやつですね。悪いやつですね。おかしらおかしらおかしら。ちょっと3ヶ月経って、うん、梅酒味見してみましたけど、なんか本当に予想よりすごい梅酒でびっくりした。想像以上にもうちゃんと梅酒だった。うん、まあでもなんかその容量用法を正しくやったのが良かったのかもしれない。入れただけ、うん、本当に我々入れただけ。、うん、でもこれがあとまた3ヶ月経った時にちょっとまた味が濃くなってるかもしれないですね。深みが、うんうん、色も変わってるかもしれないし、3ヶ月後だと12月もう年末年末真冬のあんずとカニというのはどうなってるのか、うん、楽しみにしていてください。乞うご期待乞うご期待。お送りしましたのカナリオカとあんずでした。さようなら。バイバーイ。梅酒。